シーズン9が始まってまだ2週間しか経ってないんですけど、もうとあるワンタイムイベントが始まろうとしています。その証拠を皆さんに教えます。これね、まだね、日本人誰も知らないので、ぜひこの動画を学校のお友達とかに教えてね、自慢してください。もしくはこの動画を見たことを知らせずに、自分があたかも発見したかのように友達に自慢しても大丈夫です。いや、でも自慢した後にこの動画を紹介してください。お願いします。で、これね、この家、この家、ここのマップのこの青ピンの位置にここに一軒家があるんですけど、この家に入ってください。ポヨンポヨン音がしますね。テレビがついています。フォートナイトをね、もう1年とか半年以上プレイしてる人は知ってると思うんですけど、フォートナイトってワンタイムイベントが始まるだいたい2週間からまあ4週間前ぐらいから、こういうマップの各地にあるテレビ、今回はこのマップ上のこのテレビだけですけど、テレビ等にこういうふうに予言、あのワンタイムイベントが起こりますよっていう予兆が、出てくるんですけど、今回は、こういう映像が映っております。で、左上になんかね、丸いのがね、ピカピカ光ってて、見てください、これ下に矢印がついている。で、いろんなね、フォートナイトの動画を見てる人は知ってるかと思うんですけど、ここにね、実はこの氷の下に、ちょっとぽよぽようるさいねここの氷の下にグリーシーグローブっていう町が眠ってるんですよ。見たらわかると思うんですけど、グリーシーグローブっていうもともとあった町、シーズン6までかな、シーズン6まであった町の屋根、2階の屋根とか、そこの、ね、お店の屋上だけがある状態で、今完全に凍っていて、実は中は覗けるんですけど、全く入れない状況で、さっきの、テレビボヨンボヨンを思い出してください。上に丸い光、そしてなんか下に矢印が向いてましたよね。それが何を表すかというと、シーズン8の終わり、シーズン8からシーズン9が移り変わるときに、ここの火山が爆発してリテールロー、ティルテッドタワー、ポーラーピーク、3箇所に隕石が落ちました。で、3箇所に隕石が落ちたんですけど、ね、この2箇所は、ね、隕石が落ちた、こっちの2箇所は破壊されて、未来都市になってシーズン9で復活しました。で、もう一つ、ポーラーピークに落ちた隕石、ちょっとこれ今から見に行きますね。見えるかな、あの位置。このポーラーピークのお城の下、ここに隕石が当たって、ひびだけは入ったんですけど、何も起こってないんですよ。この位置ですね、このピンの位置。で、まあ、今一番噂されてるのが、ここの氷が壊れて、氷が砕けて、その下にあるこの氷が、ここですね、この氷が破壊されて、氷の下にあるグリシーグローブっていう街が復活するっていう噂があってたんですけど、ね、今あのテレビの画像を見た方、この画像ですね、これを見た方はすぐ気づくと思います。上の左、テレビ左に映ってたあの丸いのが火山の岩、そしてなんかテレビ下に矢印がありましたよね。下に矢印、この氷の下を表してます。もうこれはもうグリーシーグローブ復活確定ですよね。で、その、グリーシーグローブが復活するワンタイムイベントが多分2週間から4週間後ぐらいにあるんじゃないかなと、まあ僕は思っております。ただね、まあ海外だとか日本の他の配信者の方が予想しているのは、まあ、これが破壊されてこの氷が落ちてきて、ここの氷が破壊されて、ただ単純にグリシーグローブが復活っていうことを皆さん言ってるんですけど、僕はそれはまずまず絶対にありえないと思うんですよね。それはなぜかっていうと、実際あれだけ質量のあるね、これだけ大きな岩が落ちてきたり、このお城が落ちてきてこの町に直撃したとしても、まあ、氷が割れると同時に町も完全破壊されると思うんですよ。なので昔のままの状態で復活することはまずありえない。そしてで、僕が考えたのが、皆さん知ってる方いると思うんですよ。前自分がシーズン7の頃だったかな、6の頃だったかな、7の頃だったかな、ちょっと待って、半年もしかってない、ちょっと死んじゃったんですけど、シーズン7の頃に僕が出した動画、その動画での時にあのポーラーピークのお城のところに、恐竜の卵、いやドラゴンの卵、
があったんですよね。僕が思うにあのお城が崩れたタイミングでそのドラゴン、あのドラゴンっていうのは、アイスキングが閉じ込めてた炎の戦士ですね、名前忘れちゃったけど、炎の戦士の横にあった卵なので、あれがもしかしたら炎のドラゴンの卵だったんじゃないかと思ってますので、そのドラゴンがとうとうシーズン8、シーズン9、2シーズンを通して隠されてたあの卵がやっと復活して、火のドラゴンがあの氷を溶かすんじゃないかなと、そんな風に思ってます。単純に氷が、あのポーランピークが砕けてそれで氷が破裂してグリシーグローブが復活、それはないかなと。で、まあ、もう一つ考えられるのが、一つ目は、炎のドラゴンが氷を溶かす、二つ目考えてるのが、街が破壊されると同時に、まあ、ネオティールデッドタワーとかメガモールみたいにグリシーグローブが未来都市になって復活する。でもう一つね、これはねありえないとは思ってるんですけど、全然ありえないとは思ってるんですけれども、バトルパスにね、なんかね、あと今日5月21日の、アイテムショップ覗くと、恐竜関係のスキンが、売られてる。そしてシーズン9のバトルパスに恐竜関係のなんかアイテムが3つ4つ、もらえるようになってる。でグリシーグローブって、まあ、グリシーグローブ直訳するとぬるっとした、なんかぬるぬるしたとか、グリシーはぬるぬるしたとかっていう意味で、グローブがなんか果樹園だったり、畑じゃないけど、まあ、海外にあるような、果樹園のような意味だったりするんですよね。だったらグリシーグローブっていう、名前で未来都市にっていうなんかイメージが自分の中でないので、逆にグリシーグローブだけ過去に戻ってしまって、そこに恐竜のようなものが出てくるんじゃないかな。まあこれは可能性は低いかなと思うんですけど、ワンチャンあるかなとは思っています。グリシーグローブだけ過去に戻ると、まあ過去に戻るっていうことは、街が破壊されたとしても今までのね古い街並みが残るということですので、ありえるんじゃないかなとは思っています。皆さんどう思いますか？まあ単純に、まあグリシーグローブが復活することはまず間違いないとは思うんですけど、単純に昔の街並みそのまま戻るっていうことは考えられない、もうそれだけはないと思っております。未来都市もしくは過去に戻る、もしくは地下都市、さっきのテレビのね、テレビに矢印が下向いてましたので、あそこだけなんかちょっと変わった、前ね、なんだっけ、昔あのルートレイクのところ、湖が紫になって特殊な戦い方してたんですけど、それみたいにもしかしたらグリシーグローブだけ、水の中で戦うみたいな、そんなことになったら、またそれはそれで面白いんじゃないかなとは、思っております。この考察が楽しいと思った方、当たってるんじゃないかなと思った方、よかったらチャンネル登録や高評価よろしくお願いします。よかったらね、クリエイターサポートもよろしくお願いします。ありがとうございました。あ、すいません、動画終わる前に一つっていうか、ちょっと皆さんにお知らせっていうか、知っておいてほしいことがあります。このチャンネルね、1週間ぐらい前からフォートナイトの動画を毎日アップしてるんですけど、実はね、僕ね、メインチャンネルっていうか、今まで3年ぐらい前から YouTube やってて、ほとんど毎日動画投稿してて、まあそれはね、パソコンゲームの結構マニアックなゲームばっかり登録、やってて、チャンネル登録こそ1万7000ぐらいあるんですけど、全然動画伸びなくて、ちょこちょこ月に1本ずつぐらいフォートナイトの動画を出してたんですよ。まあ、なぜかね、フォートナイトの動画だけ伸びて、フォートナイト以外の動画は全く伸びなかったので、ちょっとね、新しくね、心機一転して、チャンネルをもう一個作って、そこはフォートナイトのだけの動画アップしようと思って、今ね、1週間ぐらい前から毎日フォートナイトの動画アップしてるんですけど、ありがたいことに、もうね、1000再生、2000再生とかね、言ってくれて、ね、チャンネル作ったばっかりなのに、本当ありがたい限りです。で、このチャンネルはね、フォートナイトの動画しかアップしないので、よかったらフォートナイト好きな方は、ぜひぜひチャンネル登録、本当によろしくお願いします。で、あと、釣りが好きな方、釣りよかでしょうの陽来っていう人と兄弟ですので、釣りが好きな方も、よかったらチャンネル登録していただいたらありがたいです。じゃあ、また明日からもね、
まあこういった考察とかリーク情報は結構ね頻繁にアップしていこうかなと思っていますので、前のねチャンネルの時もね考察とかリーク情報とかモングラールの動画とかめちゃくちゃ伸びてたので、それ系の動画もね結構アップしていこうと思っております。あとフォートバイトの動画もね、日本1か日本2、日本3番目ぐらいにかなり早めにアップしていますので、フォートバイトを集めたい方とかもね、本当にチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあ、お疲れでした。ありがとうございます。